モノリス公式塾チューブ。モノリス公式塾チューブ。よろしくお願いします。はい、お願いします。本日のテーマ、東海滝から医学部へ。おー、来た。医学部来ましたね。この前はね、東大へをやりましたけれども、はい、やっぱり東海高校といえば医学部へ。はい。ということで、ちらっと。はい。はい、ですね。はい。もあって、ここにも、もう東海っていう名前が、あったんで、これをお伝えせねばならないというふうに思いましたので、早速いきたいと思います。まずはこちら、言わずもがな、東海高校。東海高校、結局どうだったのはい。結果報告といいますか。はい。ということでございます。はい。まずはちょっと東海高校のおさらいですけども、はい。卒業生、はい、388名。今回お伝えする医学部に強いよっていうランキング、私立高校の中でも、全国1位。高校率含めても、高校の中で医学部ナンバーワン。で、しかも現役で57名。はい。現役と浪人足すと106名。すごいね。ここが3桁になるって。桁違い。はい。で、一回、なぜ医学部に強いのか。やりましたね。はい。っていうのもあったと思いますけども、後で中身をお伝えしますけども、はい。東海地方に医学部っていうのがそもそも多いっていうのもそうだし、特に東海高校は北海道から九州まで全国のエリアに幅広く合格をしてるよと。もうここだけということではない。あとはやっぱりお父さんお母さんがお医者さんだみたいな私立なんで、そもそも多いとは思いますけど、そうですね。学校内に医学部を目指すんだよね、みたいな風潮。必ずしも、俺絶対医学部行きたいと思ってないかもしれないけど、それは影響されるでしょうね。そういう空気は間違いなくあると思いますね。まことしやかっていうことですけども、やっぱ東海高校の中で言うと、〇〇君はそこそこ大学に受かったらしいぞ、みたいな。なった時に、国公立の医学部やったら、初めておめでとう。そりゃそうやね。その時に心の底から。ああ、純粋にもすごいな。そうでなければ、違う学部とか、だったら、そうなんや。国公立でも。らしいです。一部地域かわからないですけど。っていうのもあると。あえら様に言うと、学校内でも、とはいえ国公立を受けに行くっていうことで言うと、外してもいけない。共通テストっていうのがあるので、入試直前まで青ちゃんをしっかり基礎を固めていくと。そういったことも影響してるんじゃないかというふうに書いてありました。あと気になる中身ですね。こちら、どうですか、こちら見ていただいて。名古屋はやっぱり地元ですね。ここ一番みんな志望してるのが多いかなと。大体医学部って100人だったりするので、もう3人に1人ぐらいは東海の。そういうことでね。すごい。すごすぎる。これは全国でもそんなに偏るみたいな。言ってもね、宮廷大みたいなところの中の医学部。独り占めやん。東海高校のための学校で医学部みたいな感じにも結果としてなってしまう。あとそれ以外にもね、京大とか北陸の金沢、岐阜、三重とかも3位とか。恐るべし。恐るべし。続きましてこちら。滝高校。ありますね。滝も医学部多いですよね。どんどん多くなってきてる感はあるんですけど、こちら。卒業生342名。で、現役の私立高校のランキング。全国7位。全国ですからね。全国すごいな。現役足す浪人で47人。ここでやっぱり浪人がどんだけいるんかっていう話。東海はそんなに浪人がいるんだみたいなのもお伺いしてるかなと思います。あとはこちら。先ほどの東海と同じような並びにしてるんですけど、中身が全然違うよっていうところもあるのかなと。さっきのものすごく東海高校の子たちが来る名古屋。意外にランキングの中に入ってるんですよ。そうなんですね。やっぱり地域性で岐阜に、地理的に。岐阜1位。それはやっぱりさすがやな。あと、名刺大もこっちが3位に入っていると。いうことで、どうなってくれたら、お父さんお母さんも安心ですよね。そうですね。十分東海を追随してるというか、そういう感じはありますね。令和の時代にどうやって世の中で生計を立てていくんだというふうな時に医学部に行くっていう。それは強いでしょう。さすが。ところかなと。まず今年も強かった。東海すごい。滝もすごい。本当はね、南山とかお送りしたいんですけど、この2校はやっぱり圧倒的。やっぱりですね。
今日は医学部に強い今回だけございました。はい。以上です。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。いいね、コメント、チャンネル登録よろしくお願いします。